じゃあまた足場の指示間でよろしくお願いします。こんな風に最初穴を開けますね。そして系統防止の専用のアンカーを入れます。ある程度打ち込んで、あ、プラスチックなんだね。そうです。でくるくるっとこんな感じですね。でこれは足場がこうバタンと倒れることはないとは思うんですけど、その系統防止のためのしっかりこれでですねガチャッと掴むんですね。それをアンカーをですね今入れ込んでいるところです。